待たせいたしました。快速奈良駅まもなく発車となります。発車後は入れますのでご注意ください。今日の出ます東福寺、六地蔵、宇治、JR 浦和、新田、上陽、玉水、木津、終点奈良で順にております。10番。
6時を出ますと次は宇治に停まります。次の宇治で各駅に停まります。普通奈良行きに連絡をいたします。
上を出ますと次は玉水に停まります。